お腹減ったな。おしゃれになりたーい。うるせえ。ちゃんちょん、ピザ頼んだよ。なんだって、ファインプレーだよ、ピーナッツくん。どうもどうもどうも、オメガピザです。第70話オメガピザ。わー、来た来たー。ミックスピザ一つですね。最高だね、ピーナッツくん。はい、ありがとうございます。こちらミックスピザになります。なんだ。あ、ごめん、リオ膝持ってきちゃった。膝。何してんのよ。膝食えないでしょ。手羽先みたいにかぶりつけってか。あ、手が汚れちゃうってか。いいんです、膝食べますから。食べれないだろ。膝が逃げた。こうなったら変身。変身した。スプリングキュートシスターズ、略してプリキュア。丸かぶりだ。プレミアファイナルカット。うえありがとう、プリキュア。ハピネス注入、幸せチャージ、オメガピザ。イエイ。